でもそれ大丈夫かい？結構でも硬いですよ、それはもう。それ俺のでかいやつの方がいいんじゃない？それで一回。やっぱ食わないんでね。小松ちゃん、それちょっと。おいおい、みんな気をつけて。ダメじゃん。割れないじゃん。おお、来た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 。ちょっと斜めすぎじゃねえか。斜めすぎる。もっとこう。いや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 。落ち着いて落ち着いて。ゆっくりでいいよ。外れちゃって、ちょっとこの辺編集してくださいね。よし。大丈夫ですか？もう一回、もっとかっこよく。もう一回。いいよ。お、火起こし。来たよ。来たよ。なかなかつかないな。空想さんカット。縄文式はね、難しいですよ。禁断のアルコール。禁断の。いやいや、ちょっと待って。それは反則じゃねえか。そうですよね。それは最後の手段だよ。親父さんにだって言えないもんな、これ。お父さん。あったかいな。いいね。いや。オッケー。クラッチ。いいね。おお。ですか。いいね。お父さん思いっきり声入ってますよ。いい。いやいい火起こしだよこれ。グラッチ。で、全通白鵬のヒロシです。お父さんちょっと黙って。撮ってるから。それ逆が良かったんじゃねえか。あの不意後伸ばすとこからの。もうダメです。